今日はライ麦を使ったプチパンを作ります。ライ麦パンというと少し硬いパンを想像する方も多いと思うのですが、このパンはふかふかに仕上げています。しかも作業中は一度も打ち粉を使いません。パン作りが初めての方でも扱いやすい生地なので、ぜひ最後まで見てください。こんにちは、松尾美香です。心と時間を豊かにする3日経っても硬くならないパンを一緒に作っていきましょう。まずミキシングです。今回は機械を使ったこね方をご紹介しますが、手でこねるときはミキシングの仕方という動画で手こねの解説をしています。そちらを参考にしてこねてください。まずボウルに材料を加え、低速で粉がなくなるまで混ぜていきます。粉がなくなったら速度を上げ、強いグルテンができるまで混ぜていきます。弾力が出てきたのでグルテンチェックをします。生地の一部を広げていきましょう。指先が見えるくらい薄く膜が張っていればこね上がりです。生地をテーブルに出して丸めていきます。この後一次発酵に入ります。30度で40分。生地が 1.8 倍ぐらいになるまで発酵させます。室温で発酵させる人はできるだけ暖かいところに置いておきましょう。発酵が完了したので生地を出して分割していきます。手のひらで数回生地を押さえてガスを抜いていきましょう。分割をします。今日は小さいパンを作るので1個 45g、6分割をしていきます。一度生地を丸めます。形はきれいじゃなくてもいいですが、断面を内側に入れるようにしてください。同じように6個やっていきます。ラップをふんわりかけて10分休ませていきましょう。成形をします。生地を押してガスを抜きましたら、手のひらの中でくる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 回転させて丸めていきます。閉じ目を下にしてオーブンシートに乗せましょう。生地を休ませる時と同じ丸めですが、成形での丸めは生地の表面がピンと張るようにしっかり丸めていきましょう。この後最終発酵に入ります。35度で30分。室温で発酵させる人はふんわりラップを上にかけて生地が一回り大きくなるまで発酵させていきます。途中オーブンに余熱を入れるのを忘れないでください。最終発酵完了しましたのでクープを入れていきます。打ち粉は使わないと言いましたけれども、ここではね、ちょっとかっこよく見せるためにライ麦粉をふるっています。クープを入れていきます。ライ麦が多めの生地なのでクープが入れやすいです。苦手な人もぜひ自信を持って入れていきましょう。今回は四角に入れていますが、十字でもいいですし1本でも大丈夫。クープナイフを使うのが苦手な人はハサミを使ってもらってもいいですし、パン作りに慣れてない人はそのまま焼いても大丈夫です。190度で10分焼いていきます。焼き上がりました。焼きたての動画を撮るのを忘れちゃったらしくって、冷めてからのパンなんですが6個作ったはずなのに4個しかありませんね。私食べちゃったんですかね。見てください、このふかふか感。そのまま食べてもいいですし、ちょっと濃いめのものを挟んでもらっても美味しいです。今日も一緒にパン時間を過ごしてくださってありがとうございます。もっとじっくりパン作りを学びたいという方向けに動画講座をご用意しています。今日お伝えしたコツ以外にも、生地の見極め方、道具の扱うコツ、
焼くためのポイントなどを講座の方でじっくりお伝えしています。詳細は概要欄をご覧ください。もしこの動画が参考になりましたら、高評価とチャンネル登録をお願いします。それでは次の動画でパン作りを一緒に楽しみましょう。ではまた。